お疲れ様、いつき。ありがとう、助かったわ。いえ。どうしたの？実は、拾った時に結構ひどいありさまで。ゲン様、いつきが直してくれたの？ごめんなさい、勝手なことをしちゃって。別に迷惑じゃない。ねえ、いつき、私次のライブで歌う新曲がうまくいってなくてちょっと悩んでたんだ。ゲン様のことも気になってたし。だけどあなたがゲン様を見つけてくれて直してくれた。これを握っていると不思議な気持ちが湧き上がってくる。この気持ちを歌に乗せればきっと。いつき、次のライブ絶対見に来なさい。一味違うステージを見せてあげる。パフォーマーが集まるミラクル、新しいでパフォーマーが、これでいいか。それじゃあ駆け上がるわよ、スターダム。その人形、以前よりも大事にしているように見えるのは私の気のせいかしら。気のせいよ。少女みたいにはしゃいじゃって。一応可愛いところもあるのね。うるさい。しなかった。泣かさ
トピック見たか？すごい反響だったぞ。今日のキリアはいつもより乗ってたって。確かに今日のはすごかったな。いつもよりハイテンションだったっていうか、まさか彼氏ができたとか？ないない、今までだって浮いた話全くなかったんだから。まあ近寄りがたいからな、あの人。でも今日のキリアさんならありあり。いいいいいい、お疲れ様です。お疲れ様。お待たせ。お疲れ様です。ねえ、どうだった今日のライブ？前回よりも良かったです。一味違うってその通りでした。そうかもね。あのね、今日のライブうまくいったのは、イツキがゲン様あのマスコット直してくれたから。そう言ってもらえると俺も嬉しいです。ねえイツキ、そのどう思った？あのマスコット、あんなものを持ち歩いている私、似合ってないっていうか、その気持ち悪いでしょ？キリアさんに言うのもなんですけど、こういうのが好きなキリアさんも可愛いと思いました。え？それにあのマスコット、なんだか不器用な感じがちょっとキリアさんに似てるなって。ば、の、バカ野郎。すみません。あんなの別に好きじゃない。形見みたいなもの。形見？別にいいでしょ。それじゃあ打ち合わせがあるから行くわ。じゃあね。私外に出られないから、様子を見てきてほしい人は、チキは俺の嫁 P、 縮めてチキ嫁 P っていう名前なんだけど、嫁いだの？違うよ、これはハンドルネーム、ニックネームみたいなもの。歌ロソフト、チキを使って作曲してる人で、ファンの間では神様って呼ばれてるんだから。そうだったのか。でもね、
最近曲を作ってないみたいなの。月嫁 P の曲、私も楽しみにしてたから急に曲を作らなくなっちゃったのが心配で。わかった、その P っていう人を探してくればいいんだね。うん、ありがとうお兄ちゃん、よろしくね。チキヨメ P はチキのシールが貼られたノートパソコンを使っていつもカフェで作曲してるって噂だよ。カフェか、うん、とにかく行ってみるよ。月のシールが貼られたノートパソコン、いないな。マジマジマジなんだって、あれは絶対月嫁さんだったって。お、あの人たちは。ありえねえだろう、人が目の前で消えちゃうなんて。いつき、あ、人が消えたって。俺見たんだって、月嫁 P が106の近くを眠そうな目して歩いててさ、急に消えたんだよ、こうぐにゃって。あれ絶対神隠しってやつだよ。いいからそういうの。ああ、月嫁さん引退しちゃったのかな、俺ファンだったのにな。クロム、どう思う？まだ断定はできない、だが106、神隠し、気になる点は多い。行ってみよう、106のヒドラスフィアか。どうだクロム、何か感じないか。かすかに人間のパフォーマーを感じる。ん？これはどうした？わからないが、それとは別に強力な気配を感じる。一体なんだ？用心するに越したことはないな。行こうクロム。一気に決めろ。ひとまずは安全か。これはミラージュの気配。
夫、翼ならやれるわ。ありがとう、私頑張るね。パン大成功。いいわよ、よっ。クロム、俺に力ついみんな大丈夫か。力を見せるぞ。ああ、くらえ。やっよかった。その調子だ。くらえ。よし、この調子で行こう。ミラージュアタック、いけるぞ。これで、これだな。いつもご機嫌加減なんかしないから。そりゃ、はっ。こんなものね、これが本物のパフォーマンスよ。俺の技、今のイツキなら使いこなせる。うん。俺が力になる。行くぞ。敵の気配は消えたようだ。いつき、やっ、近いぞ。楽勝だな。はっ、この火を逃すぞ。うわっ、私の歌。はっ、ミラージュアタ、これで、やっ。おっと、力不足。つい、私まだまだ強くない。こんなものね、敵が現れたぞ。せい、てら。クロム、俺に力を貸してくれ。おう、これで、ここが行くよ。えい、思った通り。いろいろ、せい、終わりにしてあげるわ。おっと、俺はお前、俺は負ける。翼、おい、はぁ、力不足。ふふふ、大成功。あいつでさ、つい、決まった。どうもです。よかった。
人だ。あのすみません、ここどこでしょうか。そのノートパソコン、もしかして君が月嫁 P さん。はい、そうですが。まさか女の子だったなんて。俺の嫁なんて言うからてっきり。それでも月は俺の嫁です。私の愛は性別も次元も乗り越えるんです。ああ、はい。あの、声が聞こえたんです。私のことを呼ぶような。それで気づいたら、こんなへんてこなところに。ここから安全な場所まで行けるから。安全な場所、つまりここは逆説的に危険な場所ということですか。そうだね。ああ、やはりここは危険な場所だったんですか。不安だったら案内するけど。それには及びません。来たんだから帰れるのは道理です。うん。助けてくれてありがとうございます。名も知らぬ親切な人。では、私はこれにて。なんか変わった子だったな。クロム？いや、ここに来る途中、妙な気配を感じたんだな。どうやら気のせいだったようだ。チキ、どうしたんだろう。とにかくブルームパレスに行ってみるか。一体何をやってたんだ。あのね、笑わない？笑わないよ。絶対だよ。あのね、カルネージフォームになる練習をしてたの。どういうこと？私もみんなみたいにカルネージフォームになれれば一緒に戦える。月嫁 P を助けに行けるって思ったの。
月嫁 P の歌聴いてると元気になれるんだ。だから恩返しがしたくて。チキ、あのね、私も一緒に戦いたい。お兄ちゃんたちの本当の仲間になりたい。チキ、俺たちはもう仲間だろ。え？俺には俺にしかできないことがあるし、チキにはチキにしかできないことがある。それを補い合えるのが本当の仲間だと思うよ。本当に？私ちゃんとお兄ちゃんたちの役に立ててる？ああ、チキはここでちゃんと戦っている。うん、だからカルネージホームになんかならなくてもいいんだよ。そっか、そうだよね。うん、私は私にやれることを精一杯頑張るよ。ありがとうお兄ちゃん。戦いは回避できたか。気をつけろ。せい。クロム、俺に力を貸してくれ。おう。それよ、クロム直伝だ。セッション行きます。決まった。え、俺？シーダ、力を貸して。もちろん、行くわよ翼。それ、いけそうね。吹き飛べ。ついてこられるわね。とどめ。決まったわね。キリアは熱いわよ。私に力を貸して。任せて。いけるわ。全部なぎ倒すよ。私に続きなさい。フィニッシュ。この調子で頑張ろう。